なおチャンネル。はい、どうも皆さんこんにちは。なおチャンネルのなおです。さて、今回ですね、こちら、じゃじゃん、じゃがりこ3種類ですね。こちらサラダ味、こちらジャガバター味、こちらがメンタチーズモンジャ味ですね。でもね、こちらの3つね、あれなんですよ、開封されてるんですよ。まあこれはなぜかと言いますと、この前の動画でね、じゃがりこの蓋をどれだけうまく開けられないことができるのかというのをね、やってみました。タイトルちょっと合ってるのかどうかちょっとわかんないんですけども、だから開いているわけですよ。で、このじゃがりこね、開いているっていうことは、普通に食べるのはちょっとあれなんで、じゃがりこね、この3つ作るんですよ。この3つじゃがりこを作って、順位を決めたいと思います。なので、今回の企画はですね、この3つのじゃがりこベスト3をね、決めてます。イエーイ。ジャガーリをね、過去に一回動画に出しました。で、前にあげた動画は、このサラダ味で作りました。でも、他の種類で私は作ったことありません。では、早速、今からこの3種類のジャガーリをね、作っていきたいと思います。では、それでは早速やっていきましょう。レッツゴー。はい、それでは早速作っていきたいと思います。はい、もちろんね、ほら、サギルチーズ3つ分買ってきました。では、早速このね、サギルチーズね、このね、ぶち込みたいと思います。こうね、意外とね、ちぎるのがめちゃめちゃ時間かかるっていうね。じゃがりこのね、作り方ね、あれだな。見てる方はね、分かってると思うので、早速じゃあこれもう、溶き飛ばししましょうか。多分ね、溶き飛ばしをした時には、もうね、全部、かけるチーズも入れて、しかもお湯もね、入れておりますので、もう早速これ、溶き飛ばしします。では、早速やってきます。溶き飛ばし。はい、溶き飛ばしました。で、お湯入っておりますので、めちゃめちゃ熱いです。で、残りの2種類はですね、今、別のところでちょっとね、待機中です。熱い、ほんとマジで。では、これ、かき混ぜますね。かき混ぜるのがちょっと。熱い熱い熱い。熱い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 。確かもうひたすらこれかき混ぜて。熱い熱い熱いよ、熱いの。ミスっちゃった?やだよ。待って、これ完璧スープじゃん。え、大丈夫?これ。もしかしたら、あれかこれ。蓋を開けてしまったからかな。蓋を開けてしまってもうこれ不可能っていうことなのか?これもうかき混ぜるのもこれかなりね、もう時間かかるので、これも溶き飛ばしします。すいません、ちょっとこれもね、2回目の溶き飛ばしになってしまいますが、申し訳ございません。では、早速ね、溶き飛ばしします。溶き飛ばししたらもう3種類のジャガーリクは、完成しているということになると思います。では、溶き飛ばします。溶き飛ばし!はい、溶き飛ばししました。はい、こちらね、見ればわかると思いますけども、ちゃんとかき混ぜました。はい、こちらのメンタチーズもんじゃもね、かき混ぜました。だけどちょっとこれね、まあできたんですけども、ちょっとお湯入れすぎちゃったんですけども、まあでもこれいい感じでしょう。では早速ね、食べていきたいと思います。待って、この3種類食べるの?結構これ、お腹いっぱいなんじゃない?いただきます。まず、じゃがバター。美味しいね、これマジで。では、続いてサラダ味、いってみます。いきます。2回目だけど、もうめちゃめちゃうまい。続いて、メンタチーズもんじゃ味。でも結構一口だけでも来るね。これも匂いいいね。めちゃめちゃうまいこれ。では今からですね、順位発表していきたいと思いますが、でもちょっと一口だけ食って順位発表するのもあれなんで、順位発表する前に全部完食します。全部食い終わってから順位発表いきたいと思います。ちょっと待ってね。はい、完食しました。まずジャガバター味もすました。いや、1個目食った瞬間もきつい、やばい。あの、それちょっとね、ちょっと
お腹がやばいんで何分間かちょっと休憩します。すいません。いやこれやべえ、結構きついよ。はい、では再開したいと思います。もうねだいぶ休みました。10分ぐらい休んだと思います。なんか残ったんですが頑張ります。完食しました。いただきごサラダ味、ごちそうさまでした。もうきついよ。ではラスト、こちらメンタチーズモンジャージで食べます。もうお腹は限界ですが、見ている皆様に明日から頑張ろうという気持ちをね与えるため、そしてね頑張ってる姿を見せるために頑張ります。しゃあ、皆さん、見てください。じゃん。あとは。もうちょっとです。頑張ります。完食しました。メンタチーズもんじゃ、じゃがりごごちそうさまでした。もう企画の趣旨がもう全然近くなったなこれ。はい、ということでね全種類食べました。まあベスト3決めたいと思います。第3位はサラダですね。サラダなのでやっぱすごいヘルシーな感じだなっていうのがありましたね。続いて第2位は、メンタチーズモンジャージですね。もうやっぱりね、モンジャがもう本当に美味しいんですよ。で、さらにその明太子も合うので、もう結構うまかった。もうチーズともめちゃめちゃ合いました。そして、第1位は、ジャガバター味ですね。やっぱね、安定してるね。さらに避けるチーズ入れたことによって、本当に旨味が増しました。なので、1位にしました。ジャガガリバね、やりたい人がいましたら、本当に3つ一気にではなくて1個ずつやったほうがいいです。マジでお腹いっぱいになりますので、そこら辺はご理解いただきながらやってみてください。ということで今回ですね3種類のジャガーリゴを作ってベスト3を決めてました。最後までご覧になっていただきありがとうございます。以上なおチャンネルのなおでした。またいつかお会いしましょう。See you。 もう疲れすぎて限界。皆さんご視聴ありがとうございます。チャンネル登録、SNS のフォローよろしくお願いします。またいつかお会いしましょう。 See you。